うわ、間違えて炭酸買っちゃった。あ、指揮官さん、よかったらこれもらってくれませんか。うわ、指揮官さん、もう私だって自室でくらいリラックスしてたいんです。ちょっとくらい見逃してくれたっていいでしょ。今日は一日ゆっくりしよっか。家ではいつもこんな格好だけど、あんまり家族以外には見せないかな。指揮官さんは特別。このウェア結構肌触りが良くてお気に入りなんだ。部屋着はやっぱり楽な感じ最優先で選んじゃうんだよね。ちょっとくらい散らかっててもブツブツ言わない。こううるさくてママみたい。こんなラフな姿ってやっぱり気になる？ね、気になる？ちょっと、さすがにスキンシップが過ぎるよ。呼びました？まだ終わってなかったんですか？仕方ないな。できることがあったら言ってください。お疲れ様です。あ、報酬も届いてるみたいなんで、ちゃんと受け取ってくださいね。あれ、封筒？指揮官さんはてか、今時手紙って珍しい。指揮官さんお疲れみたい。少しここで休んでいきます。内緒にしておいてあげますから。この人となんか話すことあったっけ。うわ、間違えて炭酸買っちゃった。あ、指揮官さん、よかったらこれもらってくれませんか。あ、みんな戻ってきた。ちょっと迎えに行ってきますね。おー、こういうのもあるんだ。ありがとうございます、指揮官さん。私が行かなきゃ。はあ、なんとかなった。嘘、ミスった。みんな今すぐ逃げて。私も自分にできることを。ミスったけどまだいける。宝田立花です。家は喫茶店付きのリサイクルショップで、たまに手伝いしてたりしてました。一応コーヒーもちゃんと入れれるんですよ。